2023年うさぎ年、皆さん明けましておめでとうございます。ゴールはい、ということですね。やってまいりました、2023年。いや、皆さん今年もぜひともよろしくお願いいたします。ということですね。まあ今年なんですけども、あのゲームの福袋は、まあ、趣味チャンネルの方でやってるんで、こっちはちょっと別の福袋を開けようかなと思います。それがこちら、ダダーン、ちいかわマーケットから来た。そう、まあ、うさぎ年だからこれじゃねえのよ、ちいかわ動画だからこれだからな。ちいかわの2023年の福袋ね、これ開けようかなと思います。いや、これをねちょっとやっぱ開けたくて、ちょっと去年からね、まあちょっと予約して購入したわけですよ。じゃあ早速ね、ちょっとこれ開けてみようか。さあ、おお、ちょっと待って、あ、見えてるから、もうちょっと紹介してから、どんどんまずはこちら、あ、おー、なんじゃこれ、バッグだ、いやめちゃ可愛いんだけど。ちょっと待って、これ袋から出そう、袋から出しましょう。おい、服じゃねえよこれ。うん、本体はこっちっすね。うさぎ年だから、なまず、おー、チーカめちゃ可愛いじゃんこれ、ピンクのうさぎ、チーカ。そしてやっぱメインはうさぎなんだよな。ほらほらほらってな。ほら、ハチワレも。かわいいねー、これ。これ見て。で、下に、うさぎって書いてあるって。あ、で、待って、これは、ハッピーニューイヤーだから。ハッピーニューイヤーだよ。期待できちゃうんじゃない？じゃあ、早速上のジッパー開けて、もう取り出して見ていこう。じゃあ、まず、一つ目。こちら。なんだこれ。お、なにこれ。ハッピーバッグ。なんかショルダーの、スマホショルダーバッグだって。ちょっと何これ、かわいいね。あ、スマホをこの中に入れられるショルダーバッグになってるっていう。あ、これすごくいいじゃん。肩掛けでこうやってやって、俺のはちょっと小さいけど、こう肩掛けにして、で、中にこうやってスマホとか入れたりとかできるっていう。試しにスマホをこう入れて、あ、すごい、ちゃんとスマホこう入って、うん。で、これで、あー、閉まった閉まった。あ、これいいね。あ、ちょっと出かけるとき、これめちゃくちゃいいじゃん。俺ね、結構ね、いつもなんかリュックとか背負っていくのめんどくせえなってときあったの。これいいじゃん。しかもかわいいし。そして、お次はなんだこれ、布かな？ん？何これ？ハッピーバッグ2023バスタオル。ちょっと待って、バスタオルはね、欲しかったね。ちょっとこれね、バスタオル俺、今さ、バスタオルをいろいろ買い替えてて、あ、ちなみにチーカーのバスタオルも使ってっからな、うち。チーカーのバスタオル4枚ぐらい使ってっから。うん、で、これ、え、めっちゃ可愛いじゃん、ほら。これ、わかる？ちょっと俺隠れちゃうんだけど、こんな感じの、ほら、さっきのうさぎのこれデザインだね、これ、うん。これでかいやつ。あ、これいいね。で、結構ね、なんか、なんだろう、マイクロファイバー的なやつなのかな。なんかさらっとしてる。うん。なんかこれいいね。で、裏はちょっと固めのやつ。俺ハードのやつ好きだから。だからなんかこれブランケットみたいなのも使えるかもしれないな。そして、お次が何個かあるんだよな。これ、まあ、まずこれからいってみようか。これなんだろう。ん？なんだこれ。お？カバン？マルチスクエアボックス。あ、箱になるってこと？おい、ちょっと待って。これはね、使えますね。ちょっとガチで使えるやつだ。あ、うわ、これいいね。こうやって箱になるんだ。あ、いいじゃん、これ。買ってきたさ、ゲームを、この中に埋めておく箱。とりあえず、一時的なボックス。めちゃくちゃ使えるよ、これ。スーファミとかさ、一時的にこれ入れとくやつ。これめちゃくちゃいいじゃん。すげえいいわ。ちょ、待って。めちゃくちゃデザインも可愛いんだわ。うん。ちょっと緑の部分抜けちゃってるかもしんねえんだけど。うん、こんな感じで。うん、ほら。これ可愛いね。え、すごく、あ、これ、ちょっと待って、今んとこ一番マジで使えるかもしれない。バスタオルとこいつは、超実用的。そして、あ、なんだこれ。あ、お皿かこれ。あ、お皿だ。うさぎのメラミンプレート。これなんかあれかな、電子レンジとか使えないやつなのかな。まあ、でも、全然なんか、うん、ちょっと冷えたものとかに、どこにはいいかもしれないね。デザートとかね。うん。これいいじゃん。ケーキとかね。これ。これは使えるね。うん、普通にこれ使いましょう。そして、なんだこれ。あ、ポストカードセット。これいいじゃん。これめちゃくちゃいいよ。ちょっと開けて中見てみようぜ。うわ、すごい、かわいい。ちょっと待って、めちゃくちゃかわいいじゃん。これで、うわ、
これね、これもちょっと可愛いよ。おけつフリフリしてな。うん、そしてお次が、ああ、うさぎね。まあ、かなりうさぎ推しだから、ちょっとこれね、うさぎが一番推しキャラな人は嬉しいんじゃないか、今回。そして、ああ、これ、ハッピーニューイヤーのやつ、これ可愛いよな。これめちゃくちゃ可愛いよ。そして、あ、なにこれめっちゃ可愛いんだけど。ちょっと可愛すぎやろ、お前これ。そしてお次が、あ、これいいね。昆布巻、これって昆布巻きやだーす。これあの、レストランのさ、あの、トルティーヤ巻きのさ、ちょっとこれ、パロディーとかオマージュというかさ、それネタにしてんな。うん、で、こんな感じが。なんかこういうのポストカードのさ、入れ物に入れてさ、やっぱちょっとコレクション的なのすんのがいいんだよな。ポストカードってマジで、結構コレクションに最適だから。そしてお次が、え？ちょっと待って、これめっちゃ濃いんだけど。七福、アクリルスタンドって。はい、ということですね。出来上がりました。めちゃくちゃ可愛くないか、これ。ねえ、ちょっとこれ並びにも結構こだわってて、まあ、特にこういう並びって感じじゃなかったんだけど、俺の好きな感じで並びました。まあ、まず真ん中な、うさぎで、で横は絶対にチーカーと8割入れたかったの。で、この横なんだけど、やっぱシーサーと栗まんじゅう。ここはね、やっぱね、先輩後輩指定だから入れたかったのと、で、ここがね、うん。これ、ラッコさん。で、ラッコさんは、やっぱ8割の隣がいいだろうってことで、ちょっと隣にしておきました。で、このモモンガも可愛いよなぁ。この、だるまモモンガ。これめちゃくちゃ良くない？これでしかゲットできないでしょ？これはちょっと、これみんな買えばよかったってなったんじゃない？これ。そして、残るは、もうこれか。うん。じゃ、まずは、うん、これからいこうかな。はい。こちら、ぬいぐるみのちいかわ、ちいかわうさぎバージョン。めちゃくちゃかわいい。あ、ちゃんとここがちいかわになってるっていうね。めちゃくちゃかわいいじゃん、これ。これ脱がせんのかな？あ、え、ちょっと待って、いけんじゃないこれ。あ、縫い付けられたわ。いけんのかな？あ、やべえ。お、お、ハゲかわじゃん、これだと。ハゲかわになっちゃってんだけど、俺の大好きなちいかわが。おい、まあ、これでも可愛いけどさ、雪見大福みたいになってるわ。で、まあ、チーカーときたら、はい、こちら。うわぁ、ハチワレも可愛いね。このグレーのね、ウサギってのがまたいいよね。で、チーカーはさ、やっぱピンクなんだけど、ハチワレはグレーになってんだね。まあ、ブルーとかかなと思ったんだけど、やっぱりまあ、ウサギでちょっとブルーだとちょっと変だったのかな。だから多分グレーなんだと思うんだけどね。うん、で、可愛いよ、でも。うん。で、これも、八割も、あ、で、新入社員じゃん、これも。これも、新入社員じゃん。これ、もこもこの服着てきて、出勤してきた新入社員じゃん、これ。なんか、ちょうどここのジッパーの部分がネクタイみたいになって、もう大卒新入社員になってんだけど。そして、ラストが、うさぎと。いや、うさぎ年ですからね。はい、こちらウサギ。うわ、かわいいねー、これねー。ちょっと、茶色めな、うん、ウサギですね。いやー、これ、やっぱ、ウサギ年だからね。やっぱ、こうよな。で、ウサギも、まあまあまあ、ウサギはね、うん、こうなるって、はい。かわいい。なんか、あれみたいだね、これやると。あのさ、タコのスーツ着て、ビシッて決めてる時のやつっぽくないこれ。うん、これはこれでかわいいよ。あ、そしてね、あともう一つ残ってたわ。うん、これだね。うん。この三人の、この缶バッチ。かわいいね。ちょっとキラキラしてんだね。うん。ちょっとホロ仕様みたいになってる。これもめちゃくちゃかわいい缶バッチセットです。で、この開け終わったバッグは、まあ、トートバッグとしても使えますよっていう。チャック付きのね、トートバッグだからめちゃくちゃいいですね。はい、ということで、このメインチャンネルの2023年一発目の動画は、チーカーの福袋を開けさせていただきました。まあ、2023年ね、ちょっとこの年末年始にかけて結構実写が多めだったんですけども、まあ、僕の本部はね、ゲーム実況なんで、まあ、ちょっとこれからもまた面白いゲーム実況をしていこうかなと思います。ぜひとも皆さん、応援の方よろしくお願いいたします。ということで、今年もよろしく。ゴワルでした。また。今日も動画を見てくれて、マジでありがとう。みんなのおかげでね、幸せな一日を過ごせました。今後もね、面白い動画バンバン作っていくんで、ぜひともね、チャンネル登録、高評価、そしてね、過去の動画も見てください。ということで、コアラでした。